俺さ、最近ルンバ買ったの。へえ、便利。もうね、便利通り越して可愛い。愛着湧くんだ。そう、こんな気なげに働いてくれるんだって。あ、だから俺、最近ルンバに負担かけないように掃除してるもんね。意味ねえじゃん。いやいや、マジでマジで。なんか、最近高い買い物とかした？ああ、俺服とかかな。ワークまで爆買い。ああ、質より量のタイプね。言うの？原木。原木？うん。あ、原木ってあれか。生ハムとかの。あ、いや、ウィダインゼリーのやつ。ウィダインゼリーの原木？あれさ、クラッシュされた後のゼリーが入ってんじゃん。そうなる前の、でっかいゼリーの状態のやつ。え、そんなの売ってんの？売ってたんだよね、俺が見た時はさ。それってなんか、原産とかあんの？スペイン。ああ、やっぱそっちの方なんだ。原木って文化がそもそもあっちのあれだからさ。へぇー。え、ってことはさ、それ好きな分だけ食べれるってことでしょ？うん。だから、食べ過ぎちゃうんだよね、ついつい。夢だね、それ。夢だよね。だってあれ一袋じゃ絶対足んないもんな。食べに来る、今度。え？いいの？ダメだわ。親いるわ、うち。そっか。実家か。あ、ごめん。なんか、写真とかないの？あー、撮る前にさ、食べ始めちゃったからさ、撮ってないんだよね。ああ、そうなんだ。お前それ嘘だろ。え？ねえだろそんなの、本当は。あるよ。え、今日だって食べてきたんだろ。じゃあミッシュ。ダメだよ。なんで？親いるからさ。じゃあ親御さんいない時に行けばいいじゃん。あ、いや、そういう問題じゃないからさ。え、なんなのこいつ。え、なに？100歩譲ってそれが嘘だったとして、その嘘何？俺に何のメリットがあんの？いや、それが分かんないから怖いんだろ。だから嘘じゃないんだってば。まあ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 、ここまで言うんだったら本当なんじゃない？非常にモヤモヤするけど。え？何？あったんだけど。え、マジじゃん。アマゾン？楽天。あ、楽天？だから言ったじゃん、本当にあるよって。え、これ8万4000もするんだけど。8万？結構いい値段するんだよね。でもグラムでやったらさ、パウチより全然安いんだけどね。はぁ。え？何その感じ？本当にあったんだからさ、もっとテンション上がんない？いや、8万払って買うほどか、とは思っちゃったな。え？だったら食べやすいサイズのものをたくさん買った方がいいなーって。だってあれでしょ？でっかいゼリーってことでしょ？要は。それに8万は、やりすぎだよな。まあでも、親いるからさ、うち。